韓国国防軍、世界が笑ったアホバカ自爆事件簿っていうのやってるんだよ。要するにね、韓国のね、はい、軍事技術がね、デタラメだというね、これすごいですね、話をね、はい、面白いんだよね。はい、F-15 がマンホールに落っこっちゃったとかね。はい、そうなんですよね。これね、新車のベン使ってぶつけたみたいな、そんなノリですよね。フェラーリ買ってぶつけた。地上を移動していた時、どう誘導したのか、マンホールに右のタイヤが落っこち、はい、そのまま右の主翼が大破したのです。はい、マンホール工事が手抜きで板の上にセメントを塗っていたことが原因でしたって言うんだけど、1機126円のアジア最強を歌う戦闘機が落とし穴にはまった結果、はい、っていうボーイング社に送り返された、まさに落とし穴そうなんですとかね、はい、10年7月、当時韓国国防軍空軍大学校の少将が F-15K の後部座席に搭乗していた時に事件が起こりました。うん、どういうわけか脱出装置のレバーを引いてしまったんです。デッキとともにシートごと空に射出された少将殿は自動的に開いたパラシュートで無事地上に帰還しました。ところが問題が悪い、戦闘機の脱出装置はキャノピー風防を火薬で吹き飛ばし、座席の下の小型ロケットで打ち上げます。現代の空戦はレーダーとコンピューターを使うので、コックピットは特殊な電子装備に包まれています。射出された時の高温の熱でコックピット内にある数億円の設備が全部壊れてしまった。こうやって座ったらブシュッと飛んじゃったわけでしょ。そうそうそうスイッチをして、うん、それからね、誤作動、何よりこの戦闘機にはね、はい、攻撃時に致命的な欠点がある。搭載される空対地ミサイルを誘導する電波の周波数が韓国の一部携帯電話の周波数と同じであることが判明したのです。つまり誤作動でどこに飛ぶか分からず自爆する可能性もあるため、有事の時に撃てないわけです。そこで韓国政府は戦時になった時、その携帯電話の電波を止める措置を取らなければならないですとかさ、はい、大丈夫かなこれ大丈夫かと思ったんですね。韓国の戦車 K-1、はい、これはね、火災検知器を米国製から自国製に変えたのです。ところが砲を左に向けて発射すると消火用のガスが噴射してしまう、ドリルのコントのような事故が発生し全車回収となった。半端じゃないですよね、うん、韓国では自国で新型戦車 K2 を生産しようとしたが、18年経っても国産エンジンと変速機を組み合わせた部品が開発できない。というか韓国は基礎工業力が極めて低いので、問題に合わせたシステムの企画構築運用などを一括して行うシステムインテグレーションの能力がない、こう言われてますね。韓国開発に、要するにですね、自動小銃 K11、20ミリの炸裂弾を発射でき、夜間暗視装置も一体化した欲張りな設計、開発に13億円をかけ超ハイテクライフルは完成したのだが、だがな、現在の平均的な小銃が 3,4 キロなのに対し、K11 の予備弾丸を含めた総重量はなんと10キロ。携帯して作戦を行うのは大変でしょう、はい、当初80兆が納入されましたが、スイッチを入れた瞬間に故障し、その不良率は 47.5%、 半分です、半分だめなんです、はい、さらに夜間暗視スコープの故障が大量発生し使い物になりませんでした、はい、期待された炸裂弾ですが暴発する事故が多発し一時配備が中止されたと。怖いですよね。それからね、もっとも自動小銃じゃないですよね、これ10キロ待ったら持って歩けないっていう思いっていうね。もっと笑っちゃうのはね、はい、輸送艦とヘリ空母を合わせた機能を持つ大型の強襲揚陸艦を新造しました、作ったんで、あの艦名はね、トクトって言うんだよな、竹島トクトとしたところも、ドクトですね、うん、ドクト、ドクト、韓国のねじれた意気込みだけは伝わっています。でところがな、はい、これにはですね、ゴールキーパーというバルカン砲が2台設置されてる、はい、世界中の船に設置される迎撃飛行兵器なのだが、迎え撃つね、はい、設置後大問題が発覚した。この装置はレーダーと連動して高速で飛来するミサイルを破壊します。艦の前後に設置したのですが、なぜか後ろの方を高い場所に設置した、うん、結果ミサイルを攻撃する前に後部甲板の上に置いてある味方のヘリを攻撃してしまうことになったのです。設計ミスというか、ヘリをゴールキーパーの真下に置くから問題ないと韓国が言うんだけど、しかし下向きに射撃をすると後部甲板を破壊してしまうことが必死で、まさにオウンゴールキーパーとなってキーパーになっちゃう。それとそもそも、はい、味方ヘリを攻撃する心配はないのです、はいはい、なぜなら韓国には、はい、トクト艦に搭載するためのヘリコプターがないんですと、ね、
ヘリコプターない。ヘリコプターないのにさ、はい、ヘリ空母作ってどうするんだと、はい。ヘリがないんだよ。あ、うん、なぜヘリがないかというと、はい、海で運用するのヘリコプターはね、サビなど塩害防止のための塗料を塗らなければならないのですが、はいはい、この技術が韓国にないのですと。あ、うん、でね、言葉を失ってしまいますね、もう。乗せるヘリがないのにヘリコプターを作ってどうするんだって言いたいけどね、はい、近代戦の優劣を決めるのはレーダー性能だが、これがですね、レーダー波が甲板に跳ね返ってしまうようで存在しないものを映し出してしまうんです。ゴーストと呼ぶのですが、結局原因が分かるとそのまま使っているようで、こう乱射しそうですね、これ、うん、トット艦に搭載した4つのバッテリーのうち2つが13年4月に浸水事故で故障してしまった、はい、普通なら修理をするのが残りの2個で航行を続け、同年9月にバッテリー火災を起こしてしまったのは、消火活動で残りの1つも水浸しになり航行不可能になりました。アジア最大級の自慢の艦艇は長く漂流をすることになったのです。自国産嫌いね、はい、これ嫌いよね、はい、自国産の川柳と潜る竜ね、名付けた嫌いなのですが、うん、ほとんどの嫌いが水中で爆発しなかったのです、はい、テストを地上だけでやって、はい、ゴーサインを出したことが原因です。水中では音やレーダーの伝わり方が違いますからねと、はあ、またドイツから潜水艦を輸入したのだが、これも約20ヶ月近く動かさないでいる。買ったのはいいが動かし方がわからなかったのが水中です。どんなもの買うなよと、はい、そうですね、動かし方ちゃんと動かし方も一生込みで買えばいいのね、はい、うん。